こんにちは。おいしいものが食べてよしだよ。まだサクサク食うけ、と思われて待ってもしゃあねえわな。食らい尽くせ。一気焼きにやるとよ、とことんハマっても性格だでかんて、はい、今日は柏で作っていくかや。ほんなら、いこめやか。このチャンネルでは、美味しい料理のレシピや役立つ情報を発信しています。チャンネル登録をして、これからもご覧いただけると嬉しいです。はい、今日はね、めちゃめちゃ簡単に作っていくよ。で、ビニール袋をまずね、出してもらって、今日包丁はね、この時にしか使わないです。ね、パックを開けるとき、この時だけ包丁使うからね、こういった唐揚げ用のお肉をね使えば包丁本当に切らないと済みますからね。で、この中にうまみ出しのためのお塩ね、これほんのちょっとにしてね、たくさん入れちゃうとサクサク醤油がね結構塩分強いですからね、3本指の一つまみ、これで十分ですね。はい、次はそこへね、お酒入れていきましょう。お酒ね、これはね、そうだな、どれぐらいだろう、大さじに半分ぐらい入れちゃおうかな。ちょっと多いかな、どうだろう。あ、大丈夫だね。はい、そしたらこれをよく揉んでね、なんか雰囲気ね、これでじゃあ冷蔵庫でとかもういらないこのままやっちゃおうよ。もう一回ちょっと広げてね、ここへ小麦粉入れていくよ。はい、小麦粉はね、よいしょ、大さじ1杯でいいかな。ちょっと様子見るね。これを全体にまぶすように、あ、大さじ1杯十分だね。はい、全体にこうやってまぶせば OK。はい、こんな感じになるよ。はい、じゃあね、焼いていく。これね、オリーブオイルがね、大さじ1杯入ってるよ。で、フライパンね、なるべく小さめの方がいいかな。今日はね、これ20センチのやつ使ってますよ。中から弱火ぐらいね。で、よいしょ、これがねちょっと手で触るとあれかな、いろいろ言われちゃうかな。なるべくならね、これは皮剥がれちゃってるけど、皮がある方を、下にしてね、焼いていきます。ここね、皮なるべく伸ばしてね、焼いてみてください。こういうのね、これを伸ばすようにして焼くんだよ。はい、でね、一回蓋しましょう。はい、今ね、焼き始めてから3分ぐらい経ったんだけど、ちょっとね、音がにぎやかになってきたの分かるかな。そしたらね、ひっくり返しますよ。もう蓋はいらないです。これでね、どうだろうな、7割ぐらいもう火は通ってますので、あとはね、裏面もカリッと焼けば出来上がりだよ。あ、いい色だね、これ美味しそう。はい、もういいかな。もし不安だったらね、一番厚い、分厚いところを見つけて箸を刺してみよう。よいしょ。で、こう、分かるかな、こう、透明な肉汁がね、じわーって出てくればもう出来上がりだよ。はい、じゃあね、盛り付けていこうか。はい、ではね、まあ、もういつもと一緒だね、これ。盛り付けるって言ってもね、並べるだけ。はい、そしてね、このサクサク醤油、これをかけていくよ。はい、
これはねあってもなくてもいいんだけど、たまたまね冷蔵庫の中にイタリアンパセリがあったのでね、ちょっと彩りに添えてみました。別になくてもいいよ。はい、サクサク醤油チキン完成です。はい、じゃあね早速食べてみようと思うんですが、その前に今日も一日お疲れ様でした。乾杯。最高。いただきます。うん、間違いねえでかんわこれ。めっちゃこうめえ。おいしいものを食べてるときって本当に幸せですよね。おいしかったこれ。めちゃめちゃおいしい。これね鶏肉もねなんかちょっと、地鶏っぽい鶏だったんですね、歯ごたえもしっかりあってね。であのブロイラーだとここまでおいしくないのかもしれないですけどもね、ただあのオリーブオイルとこのサクサク醤油の相性ってのはもう本当にいいんですよ、ね、これもうびっくりだな。作り方もめちゃくちゃ簡単でしょ。一回ぜひやってみてください。はい、いいなと思っていただけましたらぜひチャンネル登録お願いいたします。今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。また次の動画でもお会いできると嬉しいです。料理は愛だ。バイバイ。